はい、では次はツヤが強めのハイライトを見ていきます。でまず肌なじみのいいカラーから見ていきます。でまずこちらがちょっと汚いんですけど、カラーポップのプレストパウダーハイライターのヒアキティキティです。多分これはもう廃盤になってると思うんですけど、綺麗なカラーだったので見ていきます。こんな感じで白っぽいシャンパンカラーの光沢です。綺麗なので買った当時よく使っていました。でカラーポップのハイライトは磁石式になっているのでカスタムパレットに入れやすくて良かったです。次、ローラメルシエの、マットラディアンスベイクドパウダーハイライターハイライト1です。これはもう人気のパウダーなので皆さんご存知だと思いますが、この音も好きです。すごく肌なじみのいいカラーで、自然なツヤ感とあと健康的な感じを与えてくれると思うんですけど、重ね塗りするとかなり強い光沢感も出てくれるので、結構重宝しています。タルトのパレットです。これ限定だったんですけど、たまにゲージみたいなものが出ることがあるのでちょっと見ていきます。でこっちのサンライトっていうカラーを見ていきます。王道のシャンパンベージュっていう感じで、まあ、綺麗なんですけども特に個性を感じないっていうところで、結果あんまり使わなかったなっていうハイライトでした。ナブラっていう日本未展開の、海外コスメのハイライトです。スキングレージンググラススキンフィニッシュグローパウダーのオゾンっていうカラーです。この片押しもすごく素敵です。結構ペカペカ寄りのハイライトかなと思います。薄くつけるとナチュラルにもできます。で重ね塗りをしすぎると肌のコンディションが悪いと凹凸が目立つかなっていう感じがします。肌が綺麗な方にいいと思います。セザンヌのパールグローハイライト、01シャンパンベージュです。かなり白いツヤ感のハイライトです。この中で見ると結構シャンパンベージュっていうのがわかるんですけど、肌にのせるとかなり白い光沢だなっていう感じがします。これつける量をガーッとつけちゃうとこのぐらいになっちゃうんですけど、このブラシを使ってささっと取って、この辺でちょっとトントンって粉を落としてからささって顔にのせるとすごく綺麗に仕上がります。この5色の比較はこんな感じです。あんまりベースに色もないかなと思います。ちょっとオゾンがあるかもしれないですけど、こんな感じです。はい、続いてツヤが強めのハイライトで、ベースに色はあんまりないんだけど光沢感に色があるタイプを見ていきます。ジュエーと読むんだと思うんですけど、日本未展開の海外コスメのハイライトです。でカラーはシトロンっていうカラーです。シトロンっていうだけあってちょっと黄色っぽいハイライトです。すごく粉も細かくて、あのハイライトのあの粉の部分を触っててもすごく気持ちがいいです。でこちらもかなりペカペカになるタイプのハイライトなんですけども、美肌感がすごく出るっていう感じのハイライトでとっても好きです。次、ローラメルシエのセッティングパウダーのグロウっていうタイプです。でこれミニタイプをあのセフォラで買ったんですけど、パフがついてないので無印のパフを入れてあります。セッティングパウダーっていう名前なんですけど、かなりハイライトだと思います。で結構黄色いハイライトなので色の主張が強いなと思ってます。でこの黄色みが結構強いので、顔の他のパーツの色味も気にしながら使った方がいいハイライトかなと思います。
レッド&ワイルドのメガグロハイライティングパウダーのブロッサムグローです。さっきのプレシャスペタルズと同じシリーズです。こちらはかなりピンク感が強くなっています。よく YouTube でプレシャスペタルズだと色が濃いと感じる方にこのハイライトが勧められるってことがありますが、こちらはナチュラルっていうよりもかなりカラーのハイライトっていうようなイメージがあります。頬にのせるとかなりこうピンクびかりするっていうか、カラーメイクっていう感じのハイライトだと思います。でも綺麗です。他のハイライトと一緒にしたら傷ついちゃったんですけど、カラーポップのプレスドパウダーハイライターのエンジェルフードです。廃盤だと思うんですけど、青みピンクの光沢ができるハイライトです。これも綺麗なハイライトで、寒色系のメイクをした時に入れると顔全体の統一感があって、いいかなと思ってます。若干こう近未来感というか宇宙人感というか、ちょっと不思議な感じがあって面白い仕上がりになるハイライトです。アワーグラスのアンビエントライティングエディットゴーストアンロックドというパレットの6番のメタリックストロボパウダーのシャンパンストロボライト、映り込みがあるのでちょっと失礼して、でこのカラーを装置します。パンの中で見るとそんなに色味がないのかなって思うんですけど、肌にのせるとかなり黄色い光沢感ができます。でも粉質自体はいいので綺麗だと思います。で全体を見るとこんな感じで、結構カラーメイク感があるかなと思います。でベースの色は多少あるっちゃあるんですけど、こんな感じです。ベッカのバニラクォーツ、さっき紹介し忘れたのでつけていきます。ちょっと崩れかけちゃってるんですけど、こんな感じのカラーです。今年でベッカはブランドが終了するらしいんですけども、このシリーズのハイライトすごくいいので、ハイライト好きな方はチェックされた方がいいと思います。こちらはベースの色はベージュでピンクゴールドっぽい変更感があってめちゃめちゃ綺麗です。ちょっとカメラにはあんまり映らない感じがするんですけども、ピンクゴールドの変更感があるすごく綺麗なカラーです。はい、じゃあ次はツヤが強めのハイライトでベースに色があるタイプのハイライトを見ていきます。じゃあまずベッカでシマリングスキンパーフェクタープレスドパウダーのオパールです。結構色があるタイプです。ベースの色はベージュでツヤ感は白っぽいシャンパンゴールドに見えます。綺麗なのですが、私にはベースのカラーが濃くて使いにくいなと思っています。ちょっとアイシャドウとかに使ったりはしています。で次ナーズ、これも海外から個人輸入した気がするんですけど、限定のパレットでロストインラスターというパレットです。これのフリートゥーフライっていう、ハイライトを見ていきます。こんな色のハイライトです。このハイライトもすごく綺麗です。また馴染みの良さそうな光沢感なんですけど、こうやって見ると結構こうベースにブラウンっぽいのがあるのが見えると思うんですけど、でもこれもなんかちょっと渋いっていう感じで結構気に入って使っています。で次またオフラです。でオフラのうちのロデオドライブパリーブリスフル、これを見ていきます。ロデオドライブパリーブリスフル、ロデオドライブバリブリスフルです。もうかなりカラーが強いハイライトですね。でも粉質がいいのでやっぱりなんかツヤ感はすごく綺麗です。で次カラーポップのスーパーショックチークのパーライズドっていう質感のパラソルです。
まあ、チークなのかもしれないんですけど、すんごいあのツヤ感なのでハイライトとしてカウントしました。ですごくこのやっぱりスーパーショックチークの質感ってすごく良くてスムーズに塗れます。オレンジのベースに白っぽいきらめきがあります。夏くらいしかつけられないかなと思いますけども、とっても綺麗です。またタルトのムーンライトというカラーです。ベースの色はオレンジっぽいブラウンかな。で、光沢はシャンパンカラーに見えます。ベースに色が結構あるので、こんな感じ結構あるので、私の肌色だと顔を動かした時にちょっとシミっぽく見えてしまう感じがあって、あんまり使っていません。で、全体としてはこんな感じです。やっぱりこうした時にすごくベースに色があるのがわかるかなと思います。次は濡れたようなツヤができるハイライトをまとめました。ジェイコブス塗っていきます。で、これマーク・ジェイコブスのデュードロップスの50番の流油です。で、こんなポンプ式になっていて総量でいいと思います。ちょっと腕だとあまり濡れツヤ感ないかもしれないですけど、結構綺麗なツヤ感ができるリキッドのハイライトです。リキッドっていうかジェルかなのハイライトです。あとこれはファンデーションを塗る前に仕込んでもいいタイプだと思います。あとこれは少しお菓子みたいな甘い香りがするので、あのちょっとお好みがあるかもしれません。でセフォラで私は買いました。でマーク・ジェイコブスももしかしたらコスメの展開終了するとか、そんな話があったような気がするので、気になる方はちょっと調べてみてください。で次カラーポップのスーパーショックチークパーライズとランチマネーです。でこういうカラーでこれがすごくスムーズです。白っぽいハイライトなんですけど、肌にのせるとすごく鼻だじみがいいものです。でこれは今も売られているもので、もしカラーポップでお買い物をすることがあったら買って損はないかなというハイライトです。で次韓国コスメなんですけど、ピアっていうブランドのラストハイライター01クリームグラスっていうカラーです。でこういうカラーでピンク味がかったベージュっていう感じの色味をしています。でこれ触った時の触り心地もすごくスムーズです。こちら練り系なんですけれども、ベースを崩すこともなく肌なじみのいい優秀なハイライトです。鼻の毛穴が私悪目立ちするんですけど、だから鼻筋ハイライトは入れないんですけど、このハイライトは鼻筋に塗ってもあんまり汚くならないので大好きです。こんな感じです。はい、次はほのかなハイライトです。面で光る感じはあまりなくって、フェイスパウダーにツヤがあるかなぐらいのハイライトです。アワーグラスのパウダーで、アンビエントライティングパウダーのディフューズドライトです。薄く黄色がかった白いパウダーで、かなり硬くプレスされている感じがします。で結構長いこと使ってるんですけど、あんまり減ってないっていう感じです。これも音がいいんですけど、つけてもあんまり見えないぐらい本当にほのかです。もう一回つけます。何回もつけるとちょっとこう白っぽい光沢が見えるかなと思います。でこれを目の下に入れるとボワンとした光沢感ができて、クマを光で飛ばしてくれるような効果があります。キメが整った肌みたいな光沢感を演出してくれるいいパウダーだと思います。同じアワーグラスで見ていきます。アンビエントライティングパレットで、このインカンデセントライトっていうのを見ていきます。真ん中のカラーです。でこんな色で、こんな感じです。で肌なじみのいいカラーで、もうつけてるのかつけてないのかわからないぐらいのパウダーです。ベッカのシマリングスキンパーフェクタースポットライトっていうもののミニサイズです。でこれ多分廃盤になってるんですけど、一応カラーはオパール
こんな感じのまたなじみのいいリキッドハイライターです。これもファンデーションに混ぜたりだとかファンデの前に仕込めるタイプかなと思います。あとちょっと香りがしました。酸味のあるフローラルっていう感じの香りがします。ベアミネラルズのインビジブルグローです。でこれは廃盤になったかと思います。これも音がいいです。これもすごく肌なじみがいいパウダーで肌をきれいに見せてくれるハイライトだと思います。でがっつりつけると少し肌の凹凸が目立つのでうっすらつけるのがいいかなと思います。ほのかなハイライトはちょっとつけてるかつけてないのか分かりづらいんですけど骨格を強調してくれたり肌の繊細なツヤ感キメが輝いてるみたいな感じの効果があるかなと思って使うのが好きです。